皆さんこんにちは、ビーレジェンドスメラです。本日はこちら新作フレーバー登場となります。爽やか広がるシトラス風味、ビーレジェンドが得意とするさっぱり系フレーバーの登場となります。どんなフレーバーになっておりますか、早速ね飲んでレビューしていきたいと思います。ビーレジェンドではね、こちらのプロテイン1キロパッケージをご購入いただきますと、こちらのね、赤い袋に入った大スプーンが付属してまいります。こちらね、すり切ってパウダー入れていただくことで 30g 計量できまして、入れていただくとタンパク質がね 20g 取れる設計になっております。こちらご活用ください。それではちょっと早速飲んでいきたいと思います。お、パウダーはね、こんな感じですね。声そのものの色になってますね。香りはレモンケーキ、レモンケーキってわかりますかね、ちょっとさっぱりとした感じですけどね、非常に美味しそうな匂いがしております。で、本日ね、こちらシェーカーの方にお水ね 200ml 入れてきております。で、まあ、裏面の方に 150ml から、ね、300ml の水で溶かしてくださいって書いてるんですけれども、味のね好みで調整してもらえばと思います。濃く飲みたいかなっていう方は水の量を減らして、でちょっと薄くしたいなって場合は水の量を増やしてあげればいいかと思います。まあ、自分はね、大体 200ml で飲むのが好きなんで 200ml 入れてきております。じゃあ早速ね、パウダーをすり切って入れていきたいと思います。はい、ローリングしてから縦シェイクします。すごくね、綺麗に溶けましたね。泡立ちもね、ダマもほとんどできておりません。綺麗に溶けました。色もね、濃いそのものの色ですね。特に色がついたとかいう感じはありませんね。で、まあ、ビーレジェンドね、数々のね、さっぱり系フレーバーありますけど、まあ、僕結構この中でもね、さっぱり系大好きな方で、ベリーであったりパッションフルーツであったり、最近ね定番になった、まあ、鬼レモンとかもね、すごくさっぱりして好きな商品なんですけど、まあ、ビーレジェンドって基本的にこのさっぱり系のねフレーバー作るのを非常にね得意としておりますんで、今回のこのね爽やか広がるシトラス風味もさっぱり系のね部類になるかと思います。まあ、一体どんな仕上がりになっているのかね、非常に楽しみですね。先ほどよりやっぱりさっぱり、よりね匂いが強まりましたね。柑橘の感じですかね、非常に強くなりました。ちょっと匂い嗅いだだけでね、唾が出るほど酸っぱい感じがしますね。じゃあちょっと早速一足先に皆さんいただきたいと思います。うまい！あ、酸っぱいっすね。全然ホエー感が気にならない。本当になんか柑橘のねジュースを飲んでるようなさっぱり感ですね。酸味と甘みがめちゃくちゃちょうどいいですね。背中にねオリレモンとかは突き抜ける酸味がありましたけど、こちらのねシトラス風味はこの酸味と甘みのバランスが絶妙ですね。めちゃくちゃ飲みやすいですね。本当になんかシトラスジュースというか、まあ、そんなさっぱりとしたほぼジュースみたいな味にね仕上がってるんじゃないかと思います。これは美味しいですね。こちら爽やか広がるシトラス風味ですけれども、レモン風味であったり柑橘系のねフレーバーが好きなお客様にはね気に入っていただける商品に仕上がってるかと思います。ぜひね数量限定なんでね、なくなる前にぜひ一度お試しください。で、こちらのね栄養成分表示ですけれども、1食 31g あたりエネルギー 122.8kcal、 タンパク質が 20.6g、脂質が 1.6g、 炭水化物が 6.7g、 食塩相当量 0.1g、 ビタミン C44.6mg、 ビタミン B6 が 1.1mg となります。商品の、ね、詳細につきましてはこちらのね動画概要欄の方に貼り付けておきます。そちらの方からチェックしてみてください。さっぱり系をね作るのがね得意とするビーレジェンドが自信を持ってお届けする爽やか広がるシトラス風味、数量限定となっておりますので、ぜひお早めにお試しください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。